はい、というわけでやってまいりました。今日はですね、こちら、S660 モデュール X をね、試乗というわけで、早速乗ってみましょう。ホンダ S660 モデュール X というわけで、実はね、こちらマイナーチェンジしております。今日はね、試乗させていただけるということで、早速ね、乗ってみようと思いますねと言いながら外装をぐるっと撮影MR ということでね、このリアエンジンがなかなかいいと思います。いや、スコーブルかっこええわ。今日はちょっとね、オープンにしてもらってます。ほら、かっこええでしょ。上から見る姿かっこええでしょ。ちなみに300万します。だけ。いや、今回のね、モデュール X のホイールね、めっちゃかっこええんですよ。これ黒なんですけど、鏡面みたいな、トランクがね、もうね、これ今屋根閉まっちゃってるんでね、トランク今ない状態です。助手席がトランク的な。はい、お邪魔します。わーあー、いいな、いいな。いやー、やっぱかっこええわ。あ、すごい、やっぱ肌触りいいね。まあ乗ってしまうとね、その狭さをそんなに感じないんですが、まあどうしてもね、このリクライニングがね、できないんで、ちょっとだけできるんかな。リクライニングは、ほんとね、これ、15センチぐらい？ほら、これぐらいは下がります。チタンのシフトレバー。かっこええわ。ちなみに S660 の鍵、こんな感じです。ちょっとカーボン調になってるのかな？じゃあエンジンかけるぜ。あ、そっか、クラッチよね。じゃあエンジンかけるぜ。おぉ。モデュール X。テンション上がるね、このエンジンかけた瞬間。これね、シートヒーターね、ついてたんですね。ほら、ドアにこうスイッチがついてるんですね。では試乗の方してみようと思います。今日も安全運転で行ってみようと思います。ホンダ S660 モデュール X。いやー、いいな。いやー、さっきまでね、ちょっとフィットを試乗しておりました。その後にね、このS660、しかもモデル X ということでね、まあ、フィットはフィットでね、すごいいい車なんですけど、いやー、この S660、いや、これこそね、ザ・ホンダだなという感じしますね。これ本当に 660cc かということすら感じますね。何しろね、低いすごいね、地べたを、走ってるなという感じしますね。いや、こんなに違うんやな今ね、2月なんですけど、オープンで走っております。いや、この爽快感ですよね横のね、ガラス窓を、閉めてる状態で走っております。そうするとね、そんなにね、風の巻き込みはないですね。まあちょっと頭の上はね、風をかすめる感じで、ちょっと頭だけ寒いんですけど、シートヒーターもね、ついてるんで、すごいね、あったかいなという感じしますね。ヒーターつけながらやってみようか。うん、お、あったかい。あったかいよ。フィットではこのテンションの上がり方はなかったな。確かにね、この視界の悪さとかは、まあしょうがないですけどね。よし、ちょっと。イエイ、40キロまですぐ到達。シビックタイプ R みたいなね、ハイスペックマシーンもいいんですけど、こういうね、 660cc のこのスポーツカーはね、結構引っ張って乗れるんですよね。なのでエンジン回転数をね、こうグッとね上げて、まあこういったね、街中でも、まあ速度制限内に走れるので、その辺はね、ちょっとこうエンジン回しながらね、楽しんで走れるっていうのはね、メリットですよね。タイプ R とかだとね、こんなベタ踏みできないですからね。いや、それにしても低いわ周りの車がね、大きく見えますねやっぱ運転してるとね、わかるんですけどね、この車のね、ボディ剛性、
すごいね、やっぱこうがっちり作ってるなという感じしますね。あの扉一つにしてもね、あのドア閉める時の音とかね、いやしっかりしたフレームがあるんだなという感じがしますね。メーターもかっこいいメーターもかっこいいな。でこのチタンのね、このシフトノブね、これチタンかな、ステンレスかな、結構ね冷たいです、これ冷たいです。でこのアルタンカーラのね、このステアリングホイール、やっぱりね、あの手にね吸い付きますね。触り心地ももちろんいいんですけども、このこうグッとねハンドル曲げるときに、この手のひらにね吸い付いてくるという感じがしますね。いや高級車に乗ってるんだなという感じがしますよ。だってねこれほら300万超えしてるよね高いよね、高級車よね。信号待ちしてる時特に感じますね、このエンジンの鼓動がね、こう車がね全体的にグーッと震えるんですよ。でこのモデル X はね特にこの足回りが、強化されてますね。まあ硬いっちゃ硬いですけどね、あのさっきからね、路面の悪いところもちょっと走ったりするんですが、あの縦のね、跳ね上がりがねすごい制御されてるなという感じがしますね。でモデル X はねこの専用の、エアロシステムがついてるということで、まあ、高速域だけではなくてこういったね、低速のね、街中でも、十分、空力を発生するということですね。例えばこの左にこの旋回するときにとか、こういうね低速で旋回するときも、タイヤハウスのね周りに、空気の層を作ったりとか、このボディのね底面ですね、空気の乱気流を調整しているという感じですね。なのですごいね、今これ直線、40キロぐらいで走ってるんですけど、すごい車体がねブレないんですよ。こうまっすぐ走るという感じしますね。今ね、5速まで入れました。ほとんど5速まで入れないですかね。おお、このブレーキよく効く、すごい。あのカーブに入る前のねブレーキがすごい今効きましたね。このハンドルやっぱええわ。いやでも土屋圭一さんみたいにね、限界走行っていうのはねさすがに街中ではできないんですが、まあそれがこの備わってると、その性能がねこのモデュール X は備わってるんだなと。ちょっと今パワーモードを変えました。インジゲーターがね赤くなりましたね。おお、あれはすごい、これスポーツモードになってるよ今。あんまちょっとスピード出せないのがねちょっと悔しいところですけど、やっぱねこの車高の低さっていうのもこのスピードが出てるなという感じがしますね。いやー乗ってて楽しいですね、何よりね。乗り慣れてくるとねそんなに引っ張らなくなります。今普通に流しながら運転してたんですが、なんかねやっぱ余裕のトルクというかね、これやっぱターボ車なんでねトルクが高いですよね。はい、いかがでしたかね、モデル X S660、なかなかのね乗り味でしたね。こちらの車は、ホンダカーズ大阪東花園店さんで販売しております。詳しくは下の概要欄をクリックしてくださいね。私のチャンネルが面白ければ皆さんグッドボタンお願いします。そしてチャンネル登録よろしくお願いします。はい、というわけでホンダ S660 モデル X でした。じゃあね、ボーイシュー。